隣で寝ていいですかって聞かれてさ、いやでも俺の隣崖だけどいいみたいな。マジアで舐めてるからね、うん。僕の隣でも崖ですよっていう。どんな返しやねんっていうね、それね。隣で寝たいですって言われて、すごい返しだよね。皆さんもそのなんか、ツイッターでね、絡まれて、隣で寝ていいですかっていう風に誰かに言われたら、え、でも僕の隣崖ですよっていう風に言うと、なんかやり過ごせますよ。やり過ごせるって言い方悪いよね。崖の横の、そう、スタジオズブリなんで、ズブリ。最近結構ね、日本語できないキッズが増えてきたんですよね、僕のコメント欄も。なんか YouTube とか Twitter ってあれっすよね、数字が伸びてくれば伸びてくるほど、なんか日本語できない人も増えてきますよね。びっくりするっすね。なんか、あら、大丈夫かな日本語みたいな。子がね、増えてくる。大丈夫かなこの子みたいな。たまに思うんだよ。たまにどころじゃないね、結構もう。あるんだよね。何なんだろうみたいな。なんでこんな不自由なんだろうみたいな。サボちゃんの料理動画、また作りたいよね。近日中にちょっと動かそうかなと思っとって、そう、近日中にね、まじ料理動画のサボちゃんをね、動かそうかなと思ってます。サボちゃん動きます。いや、もともと俺、料理動画をね、ずっと出したいと思ってたんですよね。それで YouTube 始めたんですけど、最初はさすがにその経費とかの問題があるんで、最後だから AR 当たれば、そうね、なんだかんだコラボの AR は来てないもんね。あいつ煽っとるに、今のやつさ、ね、めっちゃ煽っとったのに俺に負けとるってめちゃくちゃ恥ずかしくない？じゃあまあキャラコンしろよって思うよね。ゴアラクッキング、そう。あいつ最後のやつ思わんかった。分かったっすか皆さん。最後のやつあいつ、イキリーンするぐらいだったらさ、ねえ、避けろよキャラコンしてな。時間もったいないだろ。おぉ、すごっ！まさかこれ出ると思わんかった。AR 当たればいいねって言ったら、もう出るっていうね。まあ、すごいな。運命力すごいね、今ね。まさかのここ、初手で出るっていう。お、びっくりした。でもこれ何なのか俺わかんないんだけど。なんかの AR ってのはわかるけど、このずれすぎて何の AR かこれわかんないんだよね。運命力すごくない？ねえ、当然正位置だって感じだよね。びっくりした。鬼滅の刃面白い。あ、そうなの？え、なんかみんな面白いって言うけどね。これはわかんないですね。コラボスキンじゃなかった。セランスキン作ってって言われてるんですけど、鬼滅の刃わかんないしね。いや、こないだマジあれ申し訳なかったわ。あれ、なんだっけ？ヒルワカじゃなくてあれ。あれ、なんだっけ？ワンダーランドじゃなくて、何だっけ？あるじゃん、ジャンプの漫画もう一個。あるじゃん、何だっけ？なんちゃらの、なんちゃらのなんちゃらみたいなやつ。約束のネバーランド。あれのね、イタシャはマジで申し訳ないです。あれは多分イタシャ作るの難しいっすね。モデレーターにしてくれて、あ、そうなんだ。あそこも俺と一緒でなんか、モデレーターの基準ガバガバだよね。クラン入ってます、入ってない。入る気もないね。クラン活動できないもん、時間なくて。車作るの忙しすぎて、そんな時間ないですね。約束のネバーランドなんでできないかっていうと、あの作品ってキャラで売る作品じゃないですもんね。誰がかっこいいとか誰が可愛いとかそういうのがメインじゃなくて、あれ、多分ストーリーがメインなんすよ。だからそういう作品はね、なんか映えないですね。あんまりそういう作品はね、なんかイタシャ作っても映えないんですよね。なんかなんとなくわかるっすよ。女の子が可愛いとかこの子はかっこいいとかそういうのないじゃないですか。どっちかっていうとストーリーが面白くてみたいな感じだけん。いや今ここでわかる。この俺以外のチャンネルでモデレーターになれた理由を教えてもらっていい？まあいいよってやろう。このコメント欄で。おー、これ確認しよるときにこれ来た。微妙すぎる。さっきのアカウントとこれ合体してくれたら嬉しいよね。おー、違うよ、これ。おー、違うよ。ストラップ屋さん。今日もストラップ屋さんだね、ほんと。俺もアニメートになろうか。ね。俺自身がこのアニメートとなろうか。でもどっちかっていうともうなんか、みんなに一人称を私にしてもらったから、うちの配信はまるでハーレムみたいな感じでしてほしいんだよね。いつもエアコンつけたり消したり。いや、わかる？ほんと。いや、自分扇風機置いとるんで、エアコンつけたら急激に冷えるんですよね。まあ、その、パソコンとの兼ね合いもあるけん、扇風機ないと、パソコンが熱くなっちゃうから、もうこれ仕方ないんですけど、煽るの最適。あんね、俺顔文字で返されたら俺仕方するっすね、いつも煽りで。なんでかって言うと意味がわからんから。課金できないようにされたら、どんまい。バレるわな。普通にすぐバレるからね。うん。バレないことはないからね、クレカでね、課金しよって。なんでそのバレないと思うんだか俺わかんないんだけど、簡単にバレるからね、なんでその課金バレないと思うのか、意味がわかんないっていう。いや、さっきから、コイン12個にならんな。お前、これ完全にお前俺、ストラップ屋さんじゃんね。ストラップ屋さんじゃん、これ。なあ。やばいだろ。ハードオフにでもなろっか。ブックオフなのに、本ねえじゃんってなろうか。お前、ちょっと。とさあ、ストラップ屋さんじゃん、完全に。違うんだよな、マジで。